オーストラリア自由党は、オーストラリアの中道右派政党。オーストラリア労働党と並ぶ二大政党の一つで、ある。現在の党首は、スコット・モリソン。1943年の連邦選挙の翌年に、統一オーストラリア党を衣替えする形で生まれた、中道右派政党の国際組織、国際民主同盟に加盟している。地方農家を支持基盤とする。 中道派政党のオーストラリア国民党と連邦及び州において保守連合と呼ばれる連合を組む場合が多い。この連合は野党の時も継続する場合が多い。オーストラリアの連邦政治において保守連合は1996年から2007年の11年間与党であったが2007年11月24日投開票が行われた会員総選挙に敗北し、 1983年から1996年以来の野党に転落した。2010年8月21日の総選挙でも大接戦の末、労働党に敗北を起死した。2013年9月7日の総選挙で労働党に圧勝し、政権与党に返り咲いた。2016年7月2日の下院総選挙でも国民党と保守連合を組んで過半数を維持した。 ありがとうございます。